いらっしゃい。よ、来てやったぜ。かっこいいお兄ちゃん、フェンサーでしょ。それじゃフューリーを探してるんだよね。お得な情報も売ってるよ。あー、そういや、ロロとも初対面になるわけか。めんどくせえな。何？どういうこと？なんでもね。今日は情報はいい。ケイトのパンツ売ってるか？もちろん売ってるよ。3枚でこのお値段だよ。うわ、相変わらずのぼったくり価格。けっ、仕方ね。一応これから仲間になるやつの分まで買っとくか。相変わらずって？お兄ちゃんたち初めてじゃない。いいからいいから、ほらよ、受け取りな。毎度あり、愛してるよお兄ちゃん。お前が愛してんのは俺の財布だろ。着きましたわね。入り口に立つだけですげえ霊気だな。おお、なんだ、こんなところにマントが落ちてやがる。落ちているのではなく、明らかに置いてあるのだと思いますけど。どっちも同じだろ。俺は俺の意志で運命を切り開く。俺の意志でマントを俺のものにするくらい朝飯前だ。何をおっしゃってるのか全く理解できないのですが、人様のものを勝手に取るなんて言語道断です。文句あるなら着なきゃいいじゃんか。ええ、私は遠慮しておきます。前回よりはマシだけど、やっぱり寒いもん寒いよ。寒い。洞窟に入る前までがすげえ幸せだった気がしてきた。見たこともないような凄まじい鳥肌が。今なら生姜をすりおろせそうだよ。生姜を入れた鍋焼きうどんになりて。食べたいっていうよりもはやなりたいよね。ケイトのパンツのおかげでケツだけはあったかいけどな。すごいよねこのパンツ。ってこら、手をパンツの中に入れないでよ。あったけー。汚っ。その手で私に触らないでよね。あ、ティアラ、さっきから黙ってるけど大丈夫？私のことは気にしないでください。さてはティアラ、やっぱり寒いんでしょう。意地張ってマント拝借しないから。寒くなんてありません。それに盗みを働くくらいなら風邪をひいた方がマシです。ほんとめんどくさいやつだな。これ着ろ。ハングさん、そのマントはもう俺様のもんだ。それをお前に貸してやる。だったら問題ないだろう。ファングさんって面白い方ですわね。寒っ。もうティアラにマント貸してファングが風邪ひいたら元も子もないじゃない。しょうがない、私の。いや、その必要はなさそうだ。せいぜい体温めさせてくれよ。てもらう。相手かしら。
これでいきます。くそ、フューリーが折れた。大丈夫かアリン。この敵、前に戦った時より強くなってやがる。それもあるけど、フューリーを酷使しすぎたみたい。ファングの戦いに耐えきれなかったんだよ。そんなんで折れるなんて根性ねえな。情けねえぞ。どうやらシップは特用を買う羽目になりそうだね。そんなことを言ってる場合ではありません。フェンサーと妖精をつなぐ絆であるフューリーが折れた以上、お二人が戦うのは無理です。ここは私が引き受けますから逃げてください。んなことできるか。ティアラだってもうズタボロじゃねえか。あなたは良くてもアリンさんは重傷です。パートナーを大切にするのもフェンサーの役目ですわよ。ティアラに心配されるなんて最悪。ファング、なんでやられるかよ。ファングさん、危ない。ダメ。アリン、バカ野郎、どけ。ファングは私が守る。これはアリンの力なのか。飛べそうな気分だ。行くぜ。行きますわよ、キュイ。ヒッター。お覚悟を。さっと。マジカルエフェクト、バーンエクスプロード。ホロー！始めます。やれ！終わりですわね、本当に使えませんわね。
前が新しい力か。なかなかやるじゃねえか、アリ。まあね、女神の一部である私が本気を出せばこんなもんよ。よくもまあこのタイミングで力を発動できたな。ティアラに心配されるのがうざすぎてやる気出たよ。つまりお二人がパワーアップしたのは私のおかげですのね。あなたたち一生私に頭が上がりませんわね。頭上がらないのはそっちでしょ。助けてもらっておいて。私のおかげだと言ったのはアリンさんです。おかげだなんて言ってないよ。くぅ、この恩知らず。やあやあ、うるせえな。アリンとティアラは憎まれ口叩き合いながらもお互いを成長させてる。それでいいだろ。仲間ってのはそういうもんだ。どんなに性格が違っても意見が対立してもいざとなりゃ助け合っちまうんだよ。いやでもな。ファング、せっかくいいこと言ってるのに鼻水ダラダラですわ。あー疲れた。腹減った。なんかこう甘ったるいもんが食いてえな。その願い叶えて神髄王ぞ。もう部屋に大量の菓子が並んでやがる。ランプの魔人でも現れたか。やあ、邪魔してるよ少年。ハーラ、おっさん。ん、なぜ私の名前を知っているんだい。ああ、いや、その俺はこう見えて妖精研究に興味があってだな。だからお前のことも知ってるんだ。ふーん、君がね。なんだよ、言っとくがストーカーじゃねえからな。ストーカーだなんて思うわけないだろ。面白いね君は。はこいつがストーカーされるような玉かよ。俺がいなくちゃゴミ溜めと化した部屋でジャンクフード片手に研究ばっかしてる女だ。ところで君、そのマントはどうしたんだい。ああ、さっき拾ったんだ。まったくありがてえ。それは私が置いといたもんだよ。でもまあいい、こうなったら君にあげよう。このマントはハーラーのもんだったのか。ならお前こそあんなとこで何をしてたんだよ。ああ、私はね。騒がしいけど何かあった。あ、ハーラーとおっさん。おや、君も私を知っているのかい。おいおい、俺はおっさんじゃねえぞ。ファングさんとアリンさんのお知り合いなのですか。ややこしくなるからお前は口挟むな。シッシッ。そんな虫けらを払うような手で。ドキドキ。まあいいか、私を知っているなら話は早い。ご存知の通り、私は妖精研究家のハーラー。こっちはパートナー妖精のバハス。いきなり部屋で待ち伏せなんかして悪かった。実は折り入って頼みたいことがあってね。そんなことよりこのスイーツ食べていい？いいよね。よかったもんね。いただきます。ずるいぞアリン、これは俺のだ。もぐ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 。うわー、やっぱりうまー。このミルフィーユの生クリームと生地の黄金比、フルーツのみずみずしさ、とろける舌触り、たまらないよ。おん、こっちのフォンダンショコラはもっとうめえ。焦げ目のついたほろ苦い生地と中から出てくる濃厚なチョコレート、生地の重厚感とチョコレートのトロトロ感のギャップもたまらねえ。ちょっとお二人とも、勝手に人様のものを食べるなんていけません。そしてその無駄にうまい食レポはどこで身につけたんですか。嬉しいね。そんなに喜んでもらえると作りがいがあるってもんだ。ハーラーのやつはこの俺の料理を食っても全然感動しやがらねえからな。あいにくと味音痴なもんでね。そこのお嬢さんも食べたらいい。私は構わないよ。そうですか。ではお言葉に甘えて。フォンダンショコラは俺んだぞ。
私はマカロンを。どうだ？すごい！とっても美味しいです。それに美味しいだけじゃなくて、すっとお腹に馴染んでいくような感じです。いいとこに気づくな、ジョーちゃん。俺の料理は素材も厳選されてる。体に悪いもんは使わねえ主義だ。へえ、そうなのか。そうなのかって知らなかったのかよ。まったく宝の持ち腐れだな。はん、まあうまい。こんなことの繰り返しなら何度だっていいよ。でも妙じゃない？ドルファの立食パーティーはどうだったの？いやしいな、てめえは。食い物のことばっかか。そうじゃなくて、私たちがハーラーと知り合ったのはドルファのパーティーで、シャルマン様と出会った後だったじゃない。そういや、そうだったな。ティアラ、お前宛にドルファの立食パーティーの招待状は来てないか？招待状？いいえ、来ていませんけど。ドルファホールディングスのパーティーなら中止になったと聞いたよ。どういうことだ？考えられるのは一つだね。ファングが時空を超えて過去に戻ったために、それが得意点になった。得意点の影響で過去が変わり始めてるんだよ。君たち、お取り込み中悪いけど、そろそろ私の要件も聞いてもらっていいかな？聞くだけ聞いてやっから、勝手に喋りな。それはありがたいことだね。実はザワザ平野にフューリーがあるらしい。だがそれがドルファの幹部に守られていてね。ザワザ平野、アポローネスだね。彼のことも知っているのか。君たちはかなりの情報通らしい。私の要件とはそれだよ。力を合わせてフューリーを手に入れたい。なんで俺がそんなことしなきゃなんねんだ。お断りだね。やります。女神復活のためには避けて通れない道ですもの。チッ、やっぱこうなるか。ザワザ平野に行くのはいいけどさ、ハーラーの目的は何なの？ただ協力してくれるだけじゃないよね。私だってフェンサーの端くれ。腹の黒そうなドルファより、君たちのような若者にフューリーを集めてほしい。世界平和のために、というのはもちろん建前だ。君たち、先日カダカス氷窟にいたね。いたけど。最近のことだ。これまでにない強大な力を私の陽性力測定器が観測した。それは見事な数値だったよ。私はどんな陽性なのか気になり、その反応の持ち主を探していたんだ。それって多分ファングと私が過去に戻った時のことだ。そしてたまたまカダカス氷窟の中を調査しようと思っていた矢先に、やってくる君たちを見かけた。ここいらでは見ない顔だと思ってね、ちょいと気になったんだよ。そしてカダカス氷窟の中で強大な力を私の陽性力測定器が観測した。カダカス氷窟というと、折れたフューリーがアリンさんの力で進化した時ですわね。進化か。それは大変興味深い。先日計測した数値ほどではなかったけれど、今回も見事な数値だったんだ。私はこれほどの妖精力を発揮したのがどんな妖精なのか、ますます興味が湧き、君たちの後をつけた。それでこの宿を見つけた。そうそう、君たちが着ているそのマントは私からの支援のつもりだったんだよ。君たちが軽装に見えたんでね。へえ、そりゃありがてえな。ってよく考えると、お前の方が俺たちをずっとストーカーしてたってことかよ。うぅ、ハーラーらしいって言えばらしいけど、ちょっと怖い。狙いは私なんだよね。怖くないよ、おいでおいで。なんか前より目つきが怖い。冗談はさておき、私は君のファング君の妖精の力を間近で見たい、それだけなんだよ。
正直に言うと世界平和なんてどうでもいいし、正義が何かもわからない。こんな人間を仲間にするのは嫌かい？俺は構わないぜ。なんというか、こういうのは慣れてるからな。ファングがそう言うなら仕方ないよね。ありがとう、そう言ってもらえると嬉しいよ。道中は俺の手料理をたんまり食わしてやる。おめえらの食いっぷりは気持ちがいいや。はいはい、これからも頼むぜ、おっさん。相手はドルファだ、気をつけていこう。ところでファング君の妖精、名前は何と言ったかな？アリンだよ。アリンちゃんか。アリンちゃんの身に何かあったら大変だ。この綺麗な体は私がじっくりと調べ上げたい。ちょ、いやらしい手つきで触らないでよ。実に興味深いよ、アリンちゃん。君の奥の奥まで私に見せてもらうからね。いやー、このマッドサイエンティスト、近づかないで。なかなか賑やかになりそうですわね。犠牲になるのはアリンだけだ。俺たちは無償でバハスの飯が食える。アリンさん、成仏してください。思いつきました。おー、そいつは名案だ。すごい。まだ何も言ってませんわよ。いいことっていう前振りでいいことだったことはまずね。本当にいいことなんです。お二人が未来から来たのなら、未来で起こる事件や事故のこともご存知ですよね。それを世間の人に知らせれば、被害を未然に防ぐことができるのではありませんか？お前、空気読めよ。未来から来たやつがいるって状況で聞くなら、競馬の大穴とかだろ。何真面目ぶってんだ。俺たちはギャグ世界の住人だぞ。ギャグ世界の住人はあなたたちだけです。私はなった覚えはありません。まあまあ、堅苦しいことばっかり考えてないで、もっと気楽に行こうよ。いっそのこと、女神復活のことも全部忘れちゃってさ。おお、それがいいな。そうするか。え、何を言い出すんですか。ちょっとおかしいですよ。俺たちは何もおかしくない。というわけで、一番ファーング歌います。イエーイ。お二人ともどうしてしまったんですか。夢、うたた寝していたようですわね。よだれ垂れてたぞ。垂らしてません。なんかうなされてたみたいだけど。私、夢でいいことを思いつきました。お二人が未来から来たのなら、未来で起こる事件や事故のこともご存知ですよね。それを世間の人に知らせれば、被害を未然に防ぐことができるのではありませんか？お前、空気読めよ。まさか、まさゆめ？俺たちがニュースの内容とか、いちいち覚えてるわけねえだろ？そっちですか？はあ、これが本当のファングさんでしたわね。むしろ安堵した自分が悲しいですわ。着いたな。ちゃっちゃと終わらせようぜ。宿屋に戻ればバハスのおっさんの手料理だ。おう、何が食いたいんだ。どうすっかな。やっぱハンバーグか。いや、オムライスも捨てがたい。ガキの食いもんじゃねえか。もっと作りがいのあるもんにしろってんだ。キノコとチーズのリゾットがいいですわ。あんなベチョベチョしたおかゆみてえなもん食った気にならねえよ。なあり、なんでもいい。なんだよ、元気ねえな。いつもの食欲魔人はどこ行ったんだよ。この状況で元気な答えを求めるのは無茶というものだよ。うん、
体温は妖精の平均値だね。筋肉や骨格も人型妖精の典型だ。折れたフューリーを進化させた時どういう感じがしたかもう一度教えてほしい。キーンとする感じ、それともゴーン、はたまたムラムラ、何かを強く念じたりした副作用は。また記憶喪失ということだが、どういった瞬間に記憶のかけらを取り戻すんだ。うざい、体勝手に触んないで。ハラさん、ずっとあの調子ですね。さすがに気の毒になってくるな。どうした兄、キョロキョロして。シャルマン様が現れないかなって思って。ほら、前はこのザワザ平野で会ったじゃない。ああ、そういや期間限定で俺の子分にしてやったな。誰が子分よ、助けてもらってばっかだったくせに。あの、シャルマンさんとは。今のティアラはまだ会ったことないんだっけ。シャルマン様はね、それはそれは見目麗しい愛と正義のフェンサーなの。繊細で優しく、それでいて誰より強く、その唇からは詩のように美しい言葉が、その指先からは美しい旋律が生まれる。まさに乙女の理想、白馬の王子様よ。け、アホらしい。よくわかりませんけど、ファングさんの真逆なお方なのですね。そう、ファングとは大違いなの。はいはい、もう聞き飽きたぜその手の言葉は。きっとアポローネスはこの奥にいる。そこで俺から提案がある。何ですか。アポローネスを仲間にしようと思う。仲間に。そりゃ面白い提案だけど、一体どうして。俺は決めた。相手が敵だろうが、もう命のやり取りはしねえ。二度と誰かを殺したくねえんだ。ファング、エミリのことを。ファングさん、俺様の人間的魅力を前にひざまずかせ、フューリーを差し出させる。んで仲間として俺様のために働かせ、フューリーを集めさせる。女神復活の近道になるし、奴も死なずに済む。一石二鳥だろ。それはさすがに無理があるのでは。まず最初の人間的魅力云々のところから非現実的すぎますが。よし、作戦会議終了、行くぜ。おいおい、どうなるんだ。アポロネス。何者だ、なぜ私の名を知っている。貴様たち、フェンサーか。はいはい、ちょっと待った待った。俺はあんたと戦うつもりはないんだよ。おとなしくフューリーを渡せば一番弟子にしてやらんこともない。本気で言ってるよ。ドルファなんてつまんねえ企業に仕えてるよりずっと楽しいぜ。社員じゃないから朝早く起きる必要もない。一日中寝倒しても文句言われない。適当にモンスター倒してりゃ人から尊敬されてふんぞり返ってられる。今ならバハスの飯付きだ。どうだ、いい話だろ。それファングさんのことじゃ。こんな屈辱は初めてだ。あんた俺の話聞いてた。戦うつもりはないっつったんだろ。我は剣の腕をひたすらに磨き己を高めるのみ。さすれば我が魂は純化し、煩悩の金箔から逃れ、この悲しき輪廻からの下脱に至る。貴様のごとき俗悪な人間に我を図られることは屈辱この上ない。何自分勝手なこと言ってんだ。剣だの戦いだのがそんなにご立派なもんか。あんたが死んだら泣くやつだっているんだろ。知らぬ、我が身内はこの剣のみ。あんたな。兄の仇を取るまで私の旅は終わりません。とぼけんな。あんたには妹がいるだろうが。
エミリーの気持ちはどうなるんだ。貴様、なぜ妹のことを。いや、妹などおらぬ。我が魂を剣に預けた時、全ての絆は断ち切った。バカ野郎が、あんたの言ってることがどんなに独りよがりか教えてやる。珍しい。手加減せん。まさか。まさか。行きますわ。終わりですわ。行くよ。さあ、任せておけ。詳細データを。アタックエフェクト。もうできてね。行け。悪くねえな。どなたが相手かしら。まさか。手加減せん。さて、アタックエフェクト、バブルアタック。おい、こっち。当然の結果だ。どなたが相手かしら。行きますか。どうですか。行くぜ。チームを。まさか。まだだ。油断。大敵。導いて。この程度で。当たらせてもらおう。ぜ。エフェクト。ダブルアタック。よ。どうだ。始めます。これでいけます。やらせてもらう。ひっさー、ギガンティックグロー。だー、どれの剣が。ちょっとやばかったか。取りやすく。私が負けるとは。自分の間違いが分かったかよ。どうだい、ファング君の仲間になる気になったかい。殺せ。はあ、切れ。敵の情けを受けるぐらいなら死を選ぶ。剣士にとって敗北は死でなければならんのだ。あんた頭固すぎ。あんたが死んで喜ぶ奴なんかいないの。本当は生きて守りたい人がいるんじゃない。くどい。殺せ。その覚悟、見事だよ。君の魂は僕が救ってあげよう。やめろ。アポロヌス、おい、しっかりしろ。おいおい、死ぬな。くそ、なんでこうなる。これじゃ何も変わらないじゃねえか。そんなに悲しむ必要はないよ。彼はもともとこの世界にとって害にしかならなかった。ああ、俺も前はそう思ってたさ。でもそれじゃダメなんだ。ダメなんだよ。甘いですね、ファング君。一度悪に染まった人間は絶対に変わらない。そういう人間は元から欠陥品ですからね。僕の使命はそんな欠陥品を排除し世界を清めることなんです。お前、俺が分かるのか。もちろん。僕はあの時君たちと共に時間を遡った。大方この現象は君のパートナーによるものなんでしょう。そうよ。でもシャルマン様、どうして。あなたはそんな力に溺れた人間ではなかったはずよ。ティアラさん、あなたには感謝しています。あなたのおかげで僕は
自らの甘さを捨て去ることができた。僕はもう何にも惑わされない。僕から家族を奪った邪神を、悪を、僕は決して許せない。どうしちまったんだあいつ。アポロンです、まだ息があるわ。どれ、本当だ、確かに息はある。しかしひどい出血だ。これでは時間の問題だろう。なんとかして救う方法はねえのか。この傷じゃ病院に運ぶ間に死んじまう。いや、確かルド系陽光炉跡にどんな傷でも立ちどころに治してしまう妖精の花があるって聞いたな。ルド系陽光炉跡だな。待ってろよアポロンです。妖精の花も死んだ人間に効果はねえ。こいつの息があるうちに急ぐんだ。ああ、バハスとハーラーはアポローネスのそばについててくれ。俺とアリ、ティアラで行ってくる。いいな。オッケー、急ぎましょう。ここに妖精の花があるのね。急ぎましょう。気をつけろ、この辺り足場が相当脆くなってやがる。わかりました。おっと、まったく危なっかしいんだから。助かりましたわ。急ぐぞ、時間がない。真剣なんですね。正直に言って意外でした。ファングさんが人の命に対してこんなに一生懸命になるなんて。それも敵だった方に。俺は前にもアポローネスと戦ったことがある。アポローネスはそのせいで死んだ。その時は俺も仕方のないことだくらいにしか思ってなかった。でも後でアポローネスの妹に会ってな。そいつは兄貴の仇を探す復讐の旅をしていた。さっき瀕死のアポローネスがつぶやいてたエミリっていう子だよ。だからもう誰も死なせねえって決めたんだよ。一人の死は一つの不幸じゃねえ。連鎖して周りの人間を狂わせちまうからな。そんなことがあったのですね。それにここでアポローネスを死なせちまったらもう誰も守れない。ただ前と同じ運命を繰り返すだけになる。そんな気がする。そういえばシャルマンさんでしたっけ。アリンさんから聞いた話とはかなり印象が違うように感じましたけど。過去に飛ばされる前はもっと優しい人だったんだよ。あんなに傲慢なことを言う人じゃなかった。まさかあいつも一緒に時間を遡っていたとはな。それにしてもどうしてあんな風に変わっちまったんだか。何かがあったみたいな口ぶりだったけど。あ、妖精の花だ。よし、さっさと持って帰るぞ。邪魔すんなっての。なんだ。大丈夫ですよ。これでいきます。どなたが相手かしら。回復。さあ、来よ。アタックエフェクト。パンダ、はい。じゃあ、行くよ。始めます。やらせてもらう。エアライズ。エアライズシーケンスコンプリート。さあ始めようか。アタックエフェクト充填します。
やらせてもらう。アダプエフェクト。ジャニーズス、行け。はい、ここで。お覚悟を。やらせてもらう。アタックエフェクト。なんだ、はい、じゃあ行くよ。キュアライズ。さあ覚悟なさい。覚悟しな。アタックエフェクト。ジャニングス、行け。はい、踊れ。お覚悟を。どなたが相手かしら。回復。なんですの。行くぜ。アタックエフェクト。なんだ、はい、じゃあ行くよ。どなたが相手かしら。どなたが相手かしら。これが私の。覚悟しな。リミット発信キャノン。そりゃー一丁上がり。なんとか勝ったか。よし、これで妖精の花を。妖精の花が枯れてる。さっきのモンスターの毒気に当てられちゃったんだ。なんてこった。これじゃアポロネスを助けられない。くそ、どうすりゃいいんだ。ファング、俺はまたエミリーに。エミリー。ファングさん、よかったらこれもらってください。兄は戦士で傷が絶えないから必要だと思ってあげたんですけど、いらないって言われちゃって。エミリーがくれたお守り、中には確か。まずいね、全く血が止まらない。どうやらわずかに心臓を外れたために即死にはならなかったようだな。あの時ファングが相手の野郎にぶつかっていったせいで軌道がずれたんだけど、このままでは。おーい、ただいま。間に合いましたか。よかった、
なんとか息はある。急いでやってくれ。あ、じゃあこれを飲ませてっと。意識が戻ったか。アポロネス、俺様に感謝するんだな。今日からその命俺のもんだ。勝手になくしたりすんじゃねえぞ。俺の名前が書いてあっからな。遠のく意識の中で聞いていた。私を助けるためルド系陽光炉跡へ行くと。どうやら夢ではなかったらしい。お礼なら結構ですわ。これからの私たちのためとことん尽くしていただきますから。戦え、何度生き返ろうと私は変わらぬ。ドルファを裏切り敵に寝返るなどもってのほか、この身が動く限り私は貴様に剣を向ける。この石頭、恩師だぜ隠れベビーフェイス。何とでも言うがいい。参る。いい加減に仕上がれってんだ。手加減せん。行きますわ。ほら行くよ。さて行くぞ。計らせてもらおう。アタックエフェクト頼んだよ。行ってこい。もうちょっといたわれよ。出せてやる。きったギガンティックブロー。だどなたが相手かしら。回復。これほどとはな。このままでは武人の名折れ。この一撃にかけよう。行くよ。アタックエフェクト。もうできてね。行け。悪くねえな。始めます。行きます。終わりですわ。まさか。さっと。アタックエフェクト。まだ。はい。行くよ。我の剣が。目覚めたかよバカ兄貴。どうだ、俺の仲間になる気になったか。貴様まだそんなことを言っているのか。このお守り誰のだと思う。何を言っている。ざれ言などいらん。黙って聞け。いいか、このお守りはな、お前の妹のエミリがお前に渡したくて、でも渡せなかったもんなんだ。な、何？エミリが私に。この中に薬が入ってたんだよ。それがお前の命を救ったんだ。関係ない、貴様に関係ないことだ。さあ私と勝負しろ。てめえ、妹がお前の身を案じてんだよ。何も感じねえのか。しょうがねえ、こうなりゃ意地だ意地。あんたが仲間にしてくださいって泣いてすがるまで何百回だってぶっ倒してやる。何がおかしい。いや、自分でもわからぬ。しかしこんな良い気分は久しぶりだ。貴様の言う通り、何百回でも戦いたい気分だが、やめておこう。逃げる気か？逃げはせぬ。貴様は敵である我が命を救い、恩を仇で返した私をまだ仲間にしたいという。こんなにも熱心なスカウトは初めてだ。ということは？ああ、目付け役にでもなってやろう。おっしゃー！って、目付け役ってなんだよ。
あんたは一番下っ端からだよ。偉そうにしたいなら役に立って出世しな。でも偉く急じゃないか。さっきまでは堅くなにドルファを裏切るわけにはいかないと言っていたのに。ドルファを裏切ることは己自身許しがたい行為ではある。しかしそんな義務や義理とは異なる次元で我が魂は貴様についていくことを望んでいる。それに気づいてしまった以上、私の歩むべき道は一つだ。要するに俺に惚れたってことだろ。いい子だいい子だ、素直になれんじゃねえか隠れベビーフェイス。その呼び方はやめてもらおう。よろしくお願いしますね。アポローネスさんは私やファングさんより年上で頼りになりそうですわ。ハーラーさんは少し残念なところがありますし。私のどこが残念だって言うんだい。ハーラーという女人、そなたは私に近づかないでもらいたい。煩悩が刺激される。はい、今晩はアポローネスの歓迎会だな。一丁腕を振るってやるか。俺に行くな。思いっきり肉肉しいもんが食いてえ。肉肉しいって。